こんにちは。アリンコ系 YouTuber のアリ博士です。このチャンネルでは、アリの観察や飼育に役立つ情報を美しい映像とともに配信していきますので、よかったらチャンネル登録をお願いします。皆さんに報告です。佐竹むっしさんよりいただいたトゲアリの女王ですが、クロオアリのワーカー53匹と無事共存させることができました。この動画では、どのようにしてトゲアリの女王とクロオアリのワーカー53匹を共存させることに成功したのかについて語ります。大変申し訳ないことに、寄生させるまでの実際の映像はないのですが、どうかご了承ください。映像を見なくとも理解できる内容になっていますので、イヤホン一つで聞いていただいても良いと思います。後半、トゲアリの新居についての映像もありますので、ぜひ最後までお付き合いいただけると嬉しいです。はじめに、トゲアリの女王をクロオアリのメジャーワーカーに寄生させました。前回、トゲアリの女王をクロオアリのワーカー数匹に寄生させた際、メジャーワーカーばかりを選んで馬乗りしていました。また、調べてみると、どうやらトゲアリの女王は馬乗りする際、相手の体液を吸って栄養にしているようです。なので、最初の匂い付けは、体が大きく、体液の豊富なメジャーワーカーでやるのがいいと思いました。寄生のさせ方は、まずクロオアリのメジャーワーカー1匹を選んで、冷凍庫で1分間冷却し、仮死状態にします。こちらがその寄生に使ったメジャーワーカーです。仮死状態にすることで、メジャーワーカーはトゲアリを攻撃できなくなりますので、安全に寄生させることができますので、必ずそうします。仮死状態にしたメジャーワーカーとトゲアリ女王を遠近管に入れ、その状態で1日放置します。すぐにトゲアリ女王がメジャーワーカーに馬乗りします。その間、トゲアリ女王はメジャーワーカーの匂いをまとい、さらに養分を吸収してお腹を少し大きくします。メジャーワーカーは、自分と同じ匂いになったトゲアリ女王を攻撃することはありません。トゲアリ女王がメジャーワーカーの匂いを十分につけたら、クロオアリの看護ワーカー20匹と、繭20個、そして幼虫を30個ほど巣から取り出し、遠近管に一緒に入れます。看護ワーカーはいずれも攻撃力の低いマイナーワーカーを選ぶのが重要です。穏やかな性格の体の小さな看護ワーカーを入れることで、トゲアリが攻撃を受けるリスクや、攻撃を受けた際の致命傷を負うリスクを下げます。看護ワーカーとは、幼虫の面倒を見る役のワーカーのことです。餌場にいるワーカーは攻撃性が強いので、選ばないようにします。入れる看護ワーカーの数ですが、20匹は多すぎるという意見をいただいているのですが、ここはリスク許容度に応じて決めて良いと思います。ワーカーの数を多くすればするほど、トゲアリの女王が攻撃されるリスクが上がりますが、一方、トゲアリの女王の産卵数はワーカー数に応じて増減しますので、成功した場合のリターンも上がるということになります。そして、ここでとても重要なのが、繭や幼虫をできるだけたくさん入れるということです。看護ワーカーは自身の母親を覚えていますが、繭や幼虫から生まれたワーカーは、初めて見るトゲアリの女王を自分の母親だと思い込むので、トゲアリの女王に最も従順なワーカーになります。なので、繭から生まれたワーカーが多ければ多いほど、トゲアリの産卵数も増えます。この状態で、4週間ほど飼育します。この間、2日おきに蜜餌を与えます。幼虫もいるので、ミルワームも一度与えました。繭や幼虫が成長してワーカーが増え、現在では53匹になりました。途中、羽化に失敗したり、解体された繭もありましたが、トゲアリの飼育はクロオアリなどの宿主のワーカーが30匹以上いると、成功しやすいようですので、53匹いれば十分かと思います。
まとめます。今日の動画では、トゲアリの女王とクロオアリのワーカー53匹を共存させた方法について紹介しました。はじめにメジャーワーカーで匂いつけ、そして看護ワーカー20匹と繭20個、幼虫30匹を入れて共存させ、4週間飼育することでクロオアリのワーカーが53匹に到達しました。共存させるワーカーの数はリスク許容度に応じて決めるのが良いと思います。クロオアリのワーカー53匹を共存させたトゲアリ女王ですが、現在は新居に引っ越しています。新居ですが、トゲアリとクロオアリの両方が快適に暮らせるような巣になっています。通常より少し深めのクリアケースに石膏を敷き、発泡スチロールの板で仕切りを作っています。ケースは100円均一ショップで買いました。このケースは気密性が不十分なので、トゲアリに必要な通気性もあります。仕切りをつけることでトゲアリが塊になるための空間を設けました。今回の動画いかがだったでしょうか。トゲアリの寄生は難しいですが、先入観にとらわれずいろいろやってみることが大事だと思います。その度にトゲアリの女王が亡くなってしまうのはとても残念ではあり悲しいことですが、経験値を積むとどうすればよりスムーズに寄生させられるか、産卵を促せるかがだんだん分かってくるような気がしています。この動画がいいなと思ったらいいねやコメントをいただけると嬉しいです。またチャンネル登録もお願いします。ツイッターやインスタグラムもやっていますので、よかったらそちらも見てください。本日もご視聴ありがとうございました。